禁断の禁断の1ステージ2回目だ。パート2だ。もうこの手は使いとうなかった。なら前のパート消せばいいんじゃねって思うでしょ。ダメなんだ。シェムじゃないよ。ニューニューに関してはあのもうその動画と動画のバツナギのためだけに撮ってるというイメージで撮ってるからさ、もったいないんだよな。面白いとか面白くないとかじゃなくあげようと思ってるからさ、ただバツナギのためだけにあげようとしてるからさ、もうクオリティ低いやつでもいいからあげたれっていう。だから失敗したやつもあげちゃいます、あげちゃいます。失敗した料理も出して提供していく、お店に出していく。あ、もうちょっとお店に出すのはちょっとまずいんじゃないですかってこういう声が聞こえてきても、ちょっともうこれはそういう料理じゃないからこう強引にね押し切ってね、だお客さんのテーブルにあげていくから。もうそこ完成品だけ見たければもうほんと次のパートをこうね飛ばしてすっ飛ばして見ていただければいいっていう、この完成品だけ見てくれればいいから。上手くなる過程もさ見せずに上手くなってたらさ怪しいじゃんね。それは俺の趣旨と思うところではない。ならだったらもうそのタスじゃないけどさ、スーパープレイだけ見てればいいわけさ。これはもうそういうじゃない、成長も含めてドキュメンタリーだからあるね。ドキュメンタリー的なところがあるからね。これがさ、これがうまくいかんのだよ。これがちょっとわからんね。まあまああれに騙されずに行こう。あれはもうあの罠なんですね。罠に傷、罠と分かっていてもそう甘い罠が、甘い罠はやっぱ人間引っかかってしまうからね。罠には甘い罠にはかからずに行こう。こういうことですね。そして、ここではこっちにこう飛んで、そして今度はこっちにこう飛んで、こっちこう飛んで、こう飛んで、そしてこっちはこう飛ぶけれども、こっちは右の方に跳ねていくね。完璧完璧。イライラしてるでしょ、見てる人もイライラしてるでしょ。もう変われ、俺にやらせろと思ってるでしょ。俺もそう思う。俺も多分これを見てたらそう思うよ。俺に変われと。もういい、俺がやる。それ以上は、それ以上下手なプレイは見たくない。俺がやるって思うでしょうな。俺でもそう思うだろうなっていう。そういうゲームだな。これが、ニュワーン。なんだ。どうすりゃいいんだ、あれもう。俺にはもうわからん。もうわかんねえ、ニューニューは。俺はもうニューニューが分かんねえ。ドキュメンタリーだな、これはもう一種の精神をすり減らす戦いだな。ニューニューと俺との戦いが今始まる。これさ、あれだな、あのぶっ通して撮った方が面白かったかもしれない。初めから一夜で、一日でニューニュークリアするまでをドキュメンタリーとして追ったは良かったかもしれんな。全部ぶっ通してね、カットすることなくね。そうするとだんだんと頭がおかしくなってる。人間こうやって壊れていくんだなっていう、そういうドキュメンタリーが見えたかもしれんかったな。そこをやっぱそこをしていって良かったんじゃないかなって今になって思うね。足を踏んだらもうおしまいで、ここのここにここキープ。まあもうこれはもう大丈夫だわ、さすがに。ここなんかあったりしないの？乗れない、乗れない。この最初の中間から次に進めるんだからね、相当だよな。ウエスタンス難しいよ。特にこれといって難しいっていう感じに思えんだろうけどね。
シビアなんだよな。なんか頭の中でこういろんな選択肢が浮かんできてさ、進めてる瞬間にね、でそれになんかこう足を取られてミスっちゃうみたいなところがある。あれこっちはここはこれでもいいんじゃないかなみたいなことがこう頭の中にちょっとよぎったりして、その雑念でなんか失敗させられてるのは、自動で走ってるっていうのもあるんだろうと思うけどね。考える、そのあんまり考えるの早い方じゃないからさ自分が、うん、それがなんかやっぱうまいことハマってないんだけど、このステージと相性は良くない。うん、あ、よくないね、やっぱな、今のは。今のは、その、うん、どうしようかな、みたいなのが頭の中にこう、いや、それも今も、それだね。うん。どうしてやろうか、みたいなところがあるね。それが、こう、足引っ張ってるね。よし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 、シェムって言っちゃった、まだシェムって言っちゃった、まだ俺はこれをシェムと思ってやっている。ニューニューだな、俺史上一番厳しいゲームとなろう。はあ、棺がねちょうど跳ねたタイミングでやってくるんですね。あれはもうタイミング合わせられんよ。こっちで。こちらでは。もうその、走ってるからね。マシンが。こっちではもうどうしようもないんだよね。うん。うん。で、跳ねて。ここで。これで。こっちか。で、こうか。よっしゃ。よっしゃよっしゃよっしゃ。うん、まあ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 、今のはしょうがないよね。あれはどうせ言うんじゃ今のとか、もうあれ中間じゃないもんな、全然何の中間でもなかったよ。ただ1アップしただけだよな。まだまだこれからだぞっていうところ見せてきたんだよな。あそこ行ったからって別に調子に乗るなよっていう、そういう戒めだよな。これで左行きゃいいんだ。ちょマグネチックニューニューはもう無理だ。もう無理だ。俺の神経が持たない。助けてくれ。ちょっと気楽にニューニュー、取ってみようかなって、そういう風な甘い考えで始めちまったのがよくなかったな。これで、よし、これでこっち。もうな、今の迷いはさ、分かるよな。あの牛が見えた瞬間にどうしようかなって思ったけど、ポンと降りてきて、あ、そうなんだ、そんなに跳ねないんだみたいなことを考えてると、もう終わりだよ。おしまいだよ。考えたら負け。運に任せる。自分の動きを牛の動きに、運に合わせる。牛の動きに対してたまたまそっちにいたから助かったみたいな、そういう運に任せる。ここでこっちに行く。お、別にいいんだ。別に跳ねなくていいんだ。これでこっち側から、あ、もう分かっちゃいる。右行きゃよかった。今右行ったら牛避けれた。左の穴の方からなんか飛べたらみたいなことを考えちゃったから、もうやだやだ、もうやだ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 もうダメだもうダメだ。これ以上は良くない。これ以上は良くない。こんなにむずいか？こんなにむずいか？言うほどか？牛は右でかわしたい。これは右か、右の方が安全だ。ここは右に行く。真ん中ってなんだよ、真ん中って。
島の真ん中を押さえていくという意味だったんだよ。焦るなよ。もう残機がないからといって焦るなよ。これ以上のコンテには危険だ。実況が死んでしまう。いかにこう精神力を持った人が見てたとしても、これはこれ以上良くない。試されすぎている。新機能、速く走る。それによって何か変わることがあるんだろうか。速く走れないんだよ。これで跳ねれるでしょ。でこっちに行って、これで赤で右側に跳ねるでしょ。このタイミング合うから、ここでいけるぞ。続けるぞ。楽しいことを考えよう。楽しいこと。もうそれぐらいしかこの精神ギリギリの状態を救う方法はもうない。人間辛い時はやっぱ楽しいことを、頭の中に楽しいことを考えるっていうのが最後の逃避手段だと俺は思う。それは決して逃げじゃない。楽しいことでも考えなければやってられないという状況もあるんだということですね。これは頭が多少おかしくなってるな。赤いボタンを押してるのに黄色を押したり青を押したりしてる。うい、こっち、よし、もう一回来い、もう一丁来い、こっち、よし、もう一丁来い、こっち、よし、あーダメ、こっち、よし、うおー、先行き不安だわ。2機も牛のとこ行くだけで、最初の牛を突破するだけで2機使っちゃってるんで、俺はもうダメだ。頭がハゲる。あのな言い訳出してくれ。ちょっとあっちに行くとさ、跳ねるんだよ。なんかこの弾力があってさ、向こう行くとビョンと跳ねてさ、それで当たってんです。これ切れねえのはなかなか俺すごいよ。ちょっと切れやすい人だったらもう切れてるよ。完全にブチ切れてるよ。これはブチ切れ案件だよ。俺だからこれをこう気長にプレイしてるけどさ、俺じゃなかったらこれはもうできてないからね。こんなもうなすすべねえんだよ、今の出方されたらさ。右行って左。オッケー。右行って左だから。もう何も考えない。頭の中にはただ右行って左だけが今インプットされているから。ハンターのキルアのな。疾風甚大みたいな、電光石火の疾風甚大みたいな、脳のシグナルにそうね、語りかけて、ただ右行って左だけこう、頭の中にこうインプットして、俺はキルアになれない。今、右行って左に行こうとしたのに、全然動かんかった体が、それだけインプットしてたはずなのに。突撃してくる牛を右でかわして、落ちてくる牛を左でかわす、それだけのこと。ここが普通に生きるようになったのは俺はもうすごい成長だと思うんだけど。
誰にも見てもらえない成長だな。別にいいんだよ、別にこれいいかな。ここは飛ばなくて。これを右でかわす。右でかわす。右でかわして左で。間に合わねえ。右の膨らみが大きすぎるとかわせないんだ。間に合わん。あれもう完全に、もうハンドル切り切ってあれだからね。切り切ってあれだからね。完全に左に切ってたよ、もう。もう、左にもう押し込んでたもん。十字キー。それでかわしきれないんだから。壁の跳ねるのとか使うのかな。危なこれもこっちに跳ねて、そしてこれはこっちでこういって、これはあえて跳ねずにこっち行って、こっち行く。この牛は右でかわして即座に左に行った。クリアした。今何分？16分。よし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 。今どっかにあの埴輪が今ピピって、あった。見てくれ、クリアした。一個しかね。クリアしました。見てくれたかい、この頑張りを。俺の誰の目にも止まらない頑張りを。マグネチック入入誰も再生してくんねえからな。俺ですら再生したくないかも。でもこの小さな一歩は終わり。お疲れ様でした。ね、動画終わってお疲れ様でしたっていうことあまりないけどね。これはお疲れ様でした言いたいわ。もしも機会が、もしもよろしければ次の動画見ていただきたい。もしもよろしければ、本当あまり無理強いはしたくない。もしよろしければ次の動画見ていただき、ほなまた。